ディノ・メルリン、本名、エディン・ダルビッシュ・ハリドビッチは、ボスニア・ヘルツェゴビナのシンガー・ソングライター、ミュージシャンである。出身国ボスニア・ヘルツェゴビナのほかかつて、ユーゴスラビア社会主義連邦共和国に属した他の国々、セルビアやクロアチア、モンテネグロ、マケドニア、スロベニアなどでもよく知られている。百六十二年に、ユーゴスラビア社会主義連邦共和国、 ボスニア・ヘルツェゴビナ社会主義共和国のサラエボにて生まれた。エディン・ガルビシュ・ハリドビッチは1983年にバンドメルリンを結成し、その歌手、ソングライターとなった。このバンドからは5作のスタジオアルバムが発売された。バンドによるアルバムは1985年のコカスナ・ベルイメナ、1986年のテスコ・メニサトボム、 1987年のマーラン、1989年のネスト・リエポ・トレバ・ダ・セデジ、1990年のペタストラ・ナ・スベットの五作である。1991年からはディノメルリーの名でソロ活動を始める。1993年のモヤ・ボグダ・ SNAA、1995年のフォートグロフィジャ、2000年のスレドノム、2004年の バーク2008年のエスポセカのスタジオアルバムと1999年のベジェクナ・バトラと2005年のライブ・コゼイボ2004のライブアルバムが発売されている。ディノ・メルリンはボスニア・ヘルツェゴビナの最初の国家ジェドナ氏ナデナを作詞した。2000年に発売されたアルバムスレドノムのプロモーションとして行われたツアーでは200を超えるコンサートをこなし、 サラエボでは8万人を超える監修を集めた。このアルバムは、ボスニア・ヘルツェゴビナの売り上げで首位となり、同国以外の旧ユーゴスラビア諸国でも多数を売り上げた。これに続く2004年のアルバム、バークからは、ジェリコ・ヨクシモビッチとの共演曲、スパーメンや、バーク、アコンビス・ワバコなどの楽曲がシングルとして発売された。この他に、ニガバドリッチとの共演曲、ティーアイ・シメネ、 エドザンキとの共演曲、ファレッツットなどが同アルバムに収録されている。2005年に発売されたライブアルバム、ライブコゼイボ2004には多数のバーク収録曲のライブ版が収められている。ディノメルリンの10番目のアルバム、エスポセカは2008年に発売された。ミルストリートで行われたユーロビジョンソングコンテスト1993の ボスニア・ヘルツェゴビナ代表曲、スバボル・スベットの作詞、作曲を担当し、エルサレムで行われた、同1999年大会では自ら、ボスニア・ヘルツェゴビナ代表として、フランスの歌手ベアトリス・プーロとの共演で、パニスイを歌った。2010年12月1日、ドイツのデュッセルドルフで行われる、ユーロビジョン・ソング・コンテスト2011の、 ボスニア・ヘルツェゴビナ代表に選出された。2011年5月に開催される同大会でラブ・イン・リワインドを歌う予定である。メルリンバンドとしてソロミュージシャンとして DVD 代表的な作曲作品。ありがとうございます。